昭和レトロラジカセになります。こちらフリマでね、買ってきて、これ今テープの状態なんですけど、テープがね、回ってる感じがないんですよね。電気はつけそうな感じはあるので。ほら、取り出しを開けといたらパカですよ。切ったね、これ。じゃあ、モーターがあって、回った。回りましたね。来た。回りました。RXM50 のカセットテープが回らない問題と、ここのボリューム調整も、まあまあいい感じになったっていうのが、この2つが、ちょっとまあできたかなって感じで。